もうちょっと下がってもいいですかね。はい、しっかり前傾を取って、はい、一回ちょっと触り上げますよ。はい、バックスイングして、こうですね。そう、このぐらいですね。これで今アドレスと同じ感じなので、普段はねどうしてもね持ち上げてこうなります。わかりますか、はい、これをまあ僕的にはジャミラって呼んでるんですけど、完全に首が長い状態ですね。はい、そうこんな感じ。もう結構ここにちょっとこう緊張感ありますね、はい、このぐらいで十分です。はい、はい、そう OKOKOK いいですね。だすごく手が今までよりかは低く感じるはずですね。そう、右肩が一切上がらないで肩が低いままバックスイングしていってください。 OKOK はい、いいです。Okay、はい、でそれで構わないので、まず今はあくまでもこう体の部分っていうのはしっかりこう肩甲骨がしっかりこうどちらかというと低い位置で、肩甲骨がこう挙上しないように、肩が挙上しないようにかなりこう低い位置で、ちょっとじゃあクラブを置いてもらって、ちょっとこうしてもらってですね、はい、お尻を上げてこの状態でバックスイングしてこうですね。ちょっときついと思うんですけど、これがこうなったりこうなったりしないように、このままの状態でこう上げて、そのままの状態でこう振ると結構こう肩ってこう下にあるなと。でちょっと手下げてもらって、このままこうですね。ほとんどのアマチュアゴルファーはこうなります。こうですね。でこれがまず体の動きなんですね、はい、で体の動きをちょっとまず最初にちょっとしっかり理解してもらって、はい、手を実際ついてあげると、はい、クラブを持ち上げようとするともう当然肩ってこう上がってくるじゃないですか、はい、そうじゃなくて肩がこう上がらないようにまずバックスイングするってことがまず第一テーマですね、はい、であとは、まあ、そこはまあ、 自分でこう、まあ、クラブなければみんなこうできるんですよ。クラブがあるとすぐこう肩が上がってしまうので、 そこだけはちょっとまあ普段からシャドースイングとかをした方がですね。でこのちょっと構えてもらっていいですか、はい、肩がしっかりこう入ってるかどうかですか、入ってるかどうかですね。でこれをですね、ちょっとじゃあ普段の構えしてもらっていいですか。で普段の構えをするといいですか、握ってもらっていいですか、はい、で僕ちょっとクラブ引っ張るので引っ張られないように抵抗してくださいね、はい。まあ、こうやって完全にこう腕だけがこう単体でこう今動いてるの分かりますか。分かります。分かりますよ ね、 そうですね、はい、でこれがいいですか、しっかりと肩がちゃんとこういいところにこう入る、まあ、いわゆる結構自分では低い感じですね、うん、これでこう握ってもらって、はい、こうですね。そうするとですね、お尻もちょっと上げてていいですよ、はい、そうすると今度はこう引っ張られた時にこう結構腹筋使う、体もふわっとついてきますよね。ああなるほど。体結構頑張りますよね。最初の構えをもう一回してもらっていいですか。はい、全然違いますよね。本当ですね、はい、これ全然腹筋とか背筋全く使えてない状態。使えてないっていうことですか。使えてない、はい、でこれが自分の中では結構肩を落としてくる、そうこの状態で引っ張るとめちゃくちゃ疲れますよね。本当だ。もう結構頑張っても耐えられますよね。この状態でゴルフやらないとまず力がボールに伝わらないんですよ。だから腕の自由度がありすぎちゃっていろんなところにクラブが行ってしまうんですね。でトレーニングとかやられますか。はい、たまにやります。ベンチプレスとか。はい、やります。やりますよね。ベンチプレスやるときにちょっと想像してほしいんですけど、じゃあこれをバーだと思って寝てる姿で持ち上げるときに、もしですねここにあったら上げられる感じしなくないですか。ああ、しないですね。しないですよね。なるべく落としたいですね。そう、なるべく落としたいですよね、はい、この状態からバー上げたいじゃないですか。そう、この位置でゴルフって構えるもんなんですよ。ああ。そうすると力が入る、はい、ここにあったらもう上がるイメージ全くないですよね。わかりますか。わかります。でゴルフってそこで構えないといけないんですよ。あ、まあ、鉄棒の懸垂なんかもそうですね。この状態から懸垂ってもう上がるイメージないですよね。でもこの肩下がったこの状態からだったら上がるイメージわかりますよね。わかりますよね、はい、でそこで構える癖をつけるんですね。なるほど、はい。ところが森さんの場合はもう完全にもうぶら下がり健康着状態で構えてるので、もう全然こう体と手がつながんないんですよ。繋がってないですね。だからこうスムーズにこう腕振りたくてももう10過ぎちゃって、そうですね、
で、あとなんかやっぱカージンがすっごい浮いてる感じ、あ、そうですね、としてるんで、そうです、どうしてこう体重乗らないんだろうなって、そう、それはね、ここがまず抜けてるんです、はい、でちょっとじゃあ構えてもらっていいですか、これまだちょっと抜けてますね、そう、このぐらい、このぐらい、こんなに低いんだって感じですね、はい、そう、それでこう握る、それとも結構、これクラブほら結構腹筋使いますよね、この状態でまず構えると、はい、で構えてもらって、はい、でこれでちょっと素振りしてもらっていいですか、はい、そうするとどうですか、今までよりかあんまりクラブ持ち上げられなくなりますね、そうです、いけないですね、いけないですよね、そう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 、 OKOK、 そんな感じ、そんな感じ、はい、じゃあまずその構えにちょっと慣れて、まあとりあえずスイングはまだ直さないので、まず構え方からだけで、骨盤もちょっと上げて肩しっかり落として、はいはい、これでいきます、そう、だいぶこうちょっと物足んない感じしますよね、で今ので最初に比べたらかなりこう動きとしてはいいんですけど、これをまず理解した後に今度、まあ構え方を今直したので、今度実際振り方をちょっと改善しますね、でですね、ちょっとじゃあ見ててもらっていいですか、はい、まあ、これは長年、まあ、3年間ぐらいこうグリップを結構まずいグリップでやられてたの で特に一番気になるのは右手のここなんですね、右手の親指が、右手を下から持って親指がここに乗っかってるんですね、でここに乗っかってる状態でバックスイングするとどうなるかというと、当然この親指で、右手の親指でクラブを支えようとするんですよ、ますか、でちょっとボール持ってもらっていいですか、でボールを投げようとした時、はい、そう、こうしますよね、こうした時っていうのはどちらかというとこっちに、これ親指でこっち側持ってたらこれ投げられないですよね、あ、でもこうやって実際クラブ握ってるんですよ、あ、なるほど、もうクラブが触れない、バットが触れないというか道具が触れない状態で普段握ってるんですね、でこれを今度ここに来るとなんか投げられそうになりますよね、そうですね、でここだとクラブにこう遠心力が発生させやすいんだけど、ここだとちょっと思いっきり触れるのはちょっと難しくなりますよね、だからこの右手のグリップ問題を相当変えないといけないんですよ、でちょっと頑張ってもらっていいですか、でちょっとクラブ持ってもらって握ってもらっていいですか、はい、ここは必ずこっちです、こっちですか、はい、これ相当違和感あると思うんですけど、でここの人差し指ここですね、はい、ここは隙間が空いてていいです、あ、空いてていいんですか、空いてていいです、普段はここ閉めて、はい、あ、こうやってこうですね、こうですね、はい、これを逆にします、はい、開けて、そうです、そうです、でそうすると右手のがこう引っかかってる状態なので、あ、はい、上げた時に今度はこの人差し指にクラブが乗っかってくるようになりますね、ああ、はい、普段はこっちなんですよ、そうですね、そうで、クラブって重たいので、もう完全にちょっと抜いてもらって、重たかったらクラブってこっちに行きたがりますよね、これを右手の親指の力で止めちゃってる、止めてるんですよ、はい、でこれだとやっぱり物足んないので、これをさらにこう持ってきてしまう、どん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 こう脇が開いて、どんどんクラブが垂れてくるっていう動きなんですね、多分自覚症状あると思うんですよ、でこれを人差し指を引っ掛けるようにして、この人差し指の方向に上がってくるとちょっとだいぶ上がり方が変わってきますよね、でそれでちょっと素振りしてもらっていいですか、そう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 、 OK、 はい、そうです、そうです、そう、それで振ってみましょう、そうですね、そうですね、なのでしばらくはこの親指をもうなくしてください、ああ、親指に乗せない、そう、そうです、そう、そうですね、そうです、はい、そうすると、はい、はい、打ってみましょう、はい、バックスイングして、はい、そうですね、 OK、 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 うん、かなりいいです、かなりいいです、だいぶ気持ち悪いというか不安な感じしますよね、はい、ないだけでなんかこう打ちづらく多分今感じてると思うんですよ、はい、だそんだけ結構右手の親指頼りなんですよね、うんうん、今までがね、おー、いいですね、いいですね、 OK、 とりあえず全然今当たらなくていいので、もうちょっと下がっていいですかね、はい、 OK、
うん、オッケーオッケー。もうね、すでに最初の強烈なオーバースイングと強烈なこう開きは、うん、かなりちょっと改善はしてきてるんですけど、とりあえずまず構え方とそのグリップ、はい、ここをまず直してくださいね。で、実際に今まだクラブが、まあ、インサイドアタックって言って結構こうインサイドからこう下からこう入ってくるのが結構癖ではあるんですけど、ここでちょっと今のここにもう一回ちょっと乗っけてもらって、この右手だけでいいです。はい、こうですね、はい、でここにまあ乗っかってるとまあ重さを感じますよね。はい、でこの状態にここから持っていくとまあこうですね、うん、はい、で今までの握り方だとこうなので、これね、ここちょっと気持ち悪いんですよ。ああ、これやりやすいですよね。ああ、気持ち悪い。ああ、そうですね。これ多分やりやすいです。やりやすいです。で、これちょっとやりづらいですよね。やりづらいです。ただナチュラルにこっちに入ってきますよね。入ってきます。なので最初のグリップだと、最初の初期スタートが必ずこっち来るんですね。こっちってことですね。ですよね。で、ちょっと右手の人差し指だけこう引っ掛けておいてもらって、あと持たなくていいです。ここだけです。あと全部外しててください。そうです。でこれでちょっと構えてもらって、でそれでちょっと素振りしてもらっていいですか。はい、もう一回、はい、バックスイングしてもらっていいですか。とこれはここに行きますよね、はい、逆にこっちに来る方はちょっと不自然に感じますね。ああ、そうですね、はい、そう来ますよね、はい、でこうやって上がってくるともっとスムーズに打てるんですけど、うん、最初のこれが今度逆にこの親指だけ、あ、親指だけにすると、すると逆にこっちがやりたい感じありますよね。わかりますか。はい、こっちがやりやすくなる、やりやすいですね。人差し指だと今度はこっちがやりやすくなります。そうですね。そうすると今これ完璧にまっすぐ上がってるんですけど、こうするとこうスムーズなこう振り子が作りやすいんですね。そこから振ってみましょう。そう OK、 完璧です。じゃあ本当にそれで打ってみましょう。はい、いいです。はい、まあ、右手握らなくていいです。人差し指だけ引っ掛けておいて、はい、そうです、OK、完璧です。